元町ストリートを抜けて坂を登っていくと見えてくる元町公園。緑に囲まれた静かな公園だ。遠くにみなとみらいが見える。さらに坂を登ると現れる白い邸宅、エリスマン邸。大正時代に建てられた洋館で、窓に取り付けられた緑の鎧戸がおしゃれだ。こんな家に住みたいな。ぽつりと君がつぶやく。僕は静かに微笑む。外人墓地を通り過ぎてしばらく歩くと、目的地の港の見える丘公園に到着。展望台から見える横浜港の夜景はまさにブルーライトに輝いていた。あの日二人で見た風景を今でも君は覚えているだろうか。